今日は三井市にやってきました。このレンガ作りでね有名な三井市、古くから栄えていた場所でもあるんですけども、昔はねそれこそこの上に山陽本線が通ってるんですけども、快速もね止まってたらしいです。通れないな。こういうトンネルの作りがこの三井市にはたくさんあるので、今日はちょっと探していこうかなと思います。この喫茶店グランド、まあ、目の前はグランドだからグランドっていう名前なのかちょっとわからないですけど、この横に道があります。これもレンガ造りのトンネルです。で、日光山光明寺の横にもあります。この上に山陽本線通ってます。明治天皇三井市教材所、ここにもは51年、水害表示、昭和37年、39年バイパス工事、台風17号水害写真、
三井市駅、金剛川にかかる橋ですね。100年以上経った。これが三井市駅の横にあるあれなんですけど、結構長いトンネルです。いいさ、いう感じで今日は終わろうかなと思います。すべまたどこかにある可能性もあるかもしれませんけども、とりあえず今日歩いてみて見つけたのはこんな感じでございます。ぜひ興味あったら行ってみてください。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。スピチューブインスタグラム始めました。お得な情報プレゼント企画はこちらから、フォローよろしくお願いします。